昼食を終えてスマホを確認したら、嫁からの電話が10分で3件。折り返したら、嫁ちゃん、ちょっとうち来てくれない？車で15分と。初期の大腸がん手術を終えたばかりのウトさんに、何かあったのかと心配なので急いで駆けつけた。以下一連の会話。と、呼び寄せて悪いね、嫁ちゃん。嫁、いえいえ。それで何か？と、あのね、嫁ちゃん。私も、あと2ヶ月で79歳になるの。もういつ亡くなってもおかしくないと思ってね、後悔しないようにって。嫁、いやそんな。ここで、胃酸の類の話や病気を患ったとかの報告が出るのではないかと思い、心拍数がかつてないほど上がったのを実感。と、それでね、やり残すことがないようにってことで、今流行ってる恋ダンス。教えてほしいのよ。私、え。と、後悔して死にたくないのよ。お願い、嫁ちゃん。教えてちょうだい。と言っても、私も、そこまで逃げ始めてたわけじゃないので。娘バツニを連れて裁縫。なぜか私まで教わって、最後の方は、私が止めに教えられて、ようやくマスター。最後は、女4人で回転寿司を食べてきた。とんでもない話になるぞ。最初に思ったのはもちろん、腕の方に筋肉痛が出てるやら。一人かに残った夫が、自分で夕食を作ったらしく。なんかとんでもないことになってるキッチンを目にしてただいま絶賛修羅場中。明日は月曜なのに、